県内で奮闘する人を紹介する佐賀人十色。今日は重さ300キロのバイクを乗りこなし、現場の最前線で取り締まりを行う若手白バイ隊員。交通事故を1件でも減らしたいという彼の特別な思いとは。やっぱり自分にはその友達が亡くなったことから、やっぱりやらなければいけないことがあるという気持ちがあったので、もうそこはやっぱ強い気持ちを持って訓練とかに励んでいました。県警察本部交通機動隊の白バイ隊員、依田斗真さん22歳。去年の3月に隊員に選ばれ、現在は白バイに乗って交通指導取り締まりなどをしています。取り締まり時には車内の様子、シートベルトをしているかしていないか、いや携帯電話をしている人がいないかなどを確認したり、交通量の多い交差点では、信号無視などの交通違反がないかなどを見ています。依田さんについて指導役の隊員は、真面目で誠実な隊員です。年齢もまだ若いですし、その負けず嫌いなところをですね、しっかり出してもらって、努力を続けてくれれば必ず、素晴らしい白バイ隊員になると思いますので、そういったところに期待しております。もともと運動神経がいいという依田さんは、白バイ歴1年弱という若手ながら、去年の11月に行われたゴールまでの速さや正確さを競う県警の白バイ安全運転競技大会で一般隊員部門で優勝しています。4月からは白バイ隊員の中でもより高度な技術が求められる特別訓練員に指名される予定です。そんな依田さんが白バイ隊員を目指したのには、ある特別な理由がありました。県の警察学校に入校しているときに、地元の友人が交通事故で亡くなって、警察官である自分がその時何かできることはないかなって考えたときに、白バイ乗務に携わって最前線で交通取り締まりを行って、悲惨な交通事故を減らしたいと思ったので志しました。事故が起きたのは2018年4月。依田さんが警察学校に入学してすぐのことでした。亡くなった友人の、知り合いの方が警察学校の方に連絡をしていただいて、それで事故を初めて知りました。ついこの間まで会ってた友達が、急にこう亡くなったと、自分の思っていないようなことだったので悲しかったです。事故は車同士が出会い頭に衝突したもので、後部座席に座っていた友人が犠牲になったといいます。信号機のない交差点のところで直進してきた車と友達が乗っていた車がぶつかって、友人がちょっと外にこう飛び出してしまったということで。事故で亡くなったのは大牟田市の会社員、那須仁之助さん。当時はまだ18歳でした。那須さんとは小学校から高校まで同じ学校に通う幼なじみだったといいます。絵に描いたような、こうみんなと仲がいいような、すごいみんなの前に立ってやるような明るい人でした。心の中ではやっぱどこか信じられないというか、まだ年齢も18歳で成人も迎えてなくてですね、やっぱ今でもまだ生きてれば楽しくお酒を飲んだり遊んだりできてたかなと思うんですけど。
はじめは友人の死を受け入れることができず、ずっと悲しい気持ちだったと話す依田さんですが、次第に気持ちに変化があったといいます。警察学校で警察官についていろいろ学んでいくうちに、交通取り締まりといえばやっぱ白バイの警察官だと自分で判断したので、やっぱりいつまでもやっぱ悲しんでいるわけにもいかないので、自分が警察官という立場で、まあ、何かできることと考えたときに、まあ、やっぱり自分がその経験があったからこそ、やっぱ強い気持ちでやっぱ一件でも悲惨な事故を減らしたいと思ったので。友を亡くすという辛い経験をしたからこそ、一件でも事故を減らしたいという強い気持ちを持って仕事に取り組んでいる依田さん。今白バイ隊員として働く中で思うことと、これからの目標について次のように話してくれました。やっぱ中には、まあ、心ないことを言われたりすることもあるんですけど、まあ、それでもやっぱりこう事故を減らすためには、その違反者の方に、まあ、交通違反をすればどういう危険性があるのかっていうのを分かってもらわないといけないので、自分の取り締まりを通じて、まあ、事故が一件でも減って減ればいいなっていうのと、やっぱ白バイに憧れて警察官になりたいという方もいらっしゃると思うので、そうやって憧れるような存在になれたらいいなと思います。